そしてライオンズのピッチャーはこちらも若い2年目の篠原響が上がりました。こちらは一つ話題になったのは WBC のサポートメンバーに、選ばれて投げた時に先発というところで、話題になりました。内野フライになりました。ファーストのファールフライです。確かに、このボールは差し込まれましたが、右中間のフライはセンターに任せそうです。ここはセンターの西川真菜が使っています。あとはもう150キロ投げる選手、高めのボール打ちましたがセカンドゴロになりました。これでスリーアウトで7回の裏ですが、三者凡退、得点なく5対5のまま7回を終了です。